はい、皆さんこんにちは。秋の味覚栗ではなくてクリスチアーノ TV へようこそ。どうもクリスチアーノです。はい、今回は、FIFA18 の SBC で寝る間も惜しんでかき集めたパックたちを開封していきたいと思います。はい、今回はマーキーマッチアップとルカク、あとハイブリッドなんとかっていう SBC をやってみました。はい、1投目何が出るかな。おお、ゴールド。はい、普通のゴールドですね。まあでも契約パック多いな、これ。どんだけ契約しなきゃいけないんだろう。まあでもゴールドカードも出てますんで、まあ次回の SBC 要因ですね。はい、次はどれ行こうかな。ジャンボプレミアムゴールドパック、さあどうでしょう。光らない。はい、これは地獄ですね、地獄ですね。結構ゴールド選手出ました。結構たくさんの選手とか集めてこう SBC に使えますんで、まあ無駄にはならないですね。お、1000円、あ、2000円か。ありがとうございます。はい、次は、次もジャンボプレミアムゴールドパック行ってみますか。はい、光りましたよ。はい、ドーン。ドイツ GK、 誰かわからない。84か。これは SBC 要因ですね。値段は2000円ぐらい。時刻ですね。お、サンチェス、いいじゃないですか。このスタミナ回復は本当にありがたい。はい、ジャンボプレミアムゴールドパックいってみますか。はい、光りません。そして誰か分かりません。結構ゴールド出ますね。この契約カードとかはよく地味ですけど、まあコイン稼ぎのアイテムの一つになりますね。今日こそは出てほしいな。マネ以来の10万オーバー選手。はい、次エレクトラム選手パック、光りません。ダメですね、これは。結構 SBC のパックは引きが良くて、前回はマネとジェススが当たったんですよ。まあ今回も、今週もですね、いい選手出るんじゃないかなって
思ってます。はい、エレクトラムもう一発どうかな。はい、これもダメ。厳しいな。 EA さんお願いします。日本の小さいこのキッズにいい目を見させてください。パックも残り少なくなってきました。エアゴールドパックかな、今回は行ってみましょう。これは、お、光った。誰だ、ドーン、ベルギー、デブルイネー、マジでー、オーマイガッツ、オーマイガッツ、オーマイガッドですよ、これは。ついに出ました。今週はマネに続いてデブルイネ、嬉しい。これはサンキュー EA。 この花火演出最高。デブリーネ使ってみたかったんだよな。結構能力も高いですね。89。今もう僕の頭の中はフリーズしてますね。これは一体いくらなんだろう。お25万マジやばいね、これ25万。これはありがとうございます。もう大満足ですね。もうこれだけで。もう、感無量。ありがとうございます。はい、残りはあと5パックかな。プレミアムゴールド選手パック。行ってみますか。はい、当然光らないですね。いいんです、いいんです。もう今日は大満足してますんで。お、能力82。これはもう SBC 要員確定ですね。はい、あと4パック。もう一発ですね。プレミアムゴールド選手パック。何が出るかな？はい、これもダメですね。お、シティ、ストーンズ。おー、まあ。まあまあ。取っておきたい控えの選手ですかね。いくら？ 2,000円。安いな。まあでも、まあいいんです。はい、次は
レア選手パック2名ってやつですね。これは光るかな。これもダメ。まあいいんです、いいんです。しかも誰か分かりません。まあでもレアゴールドなんでよしとしますか。はい、次メガパックかな。はい、光るかな。おお、光った。はい、ドーン。あー、トップラックか。前回 SBC で確か召喚したんでなかったんですよね。まあお帰りなさいっていうところですね。お、レアゴールドが多いな。お、先週回復4個も、これはありがたいです。はい、残り1パックですね。レア選手パック、今日の目玉です。ここでクリロナが出ればもう EA 信者になりますよ。はい、来ましたよ。はい、光りました。はい、ドーン。アルゼンチン、誰、違った、メッシじゃないの。マジか。まあでも今日は大満足したのでよしとします。お、力としないな。お、シュバインシュタイガーもいるな。まあ、今回で、まあ、先週と今週と2週間で SBC でマネとジェスス と今回のデブリーネ、もういい選手が3名も出たんで、本当 SBC はやった方がいいと思います。また来週もマーキーとかあると思うんで、もう皆さんもチャレンジしてみてください。これはもう FIFA して初めてデブルイに当たりました。これはもうしばらくの間クリスティアの TV でどんどん使っていきたいと思います。はい、今週末におそらくパックオファーがまたあると思いますんで、どんどん私クリスチャーノは仕掛けてきますんで、皆さん見てみてください。それではまた次回ごきげんよう。